今回は子供のために買った新品ノートパソコンを、腐れ毛同ジャンカーが、ただ、遊ぶだけの動画です。新品でも中古でもジャンクでも、やることに変化はありません。毎回、一緒です。ワンパターンです。でも、新品ノートパソコンに、オラワクワクすっぞ。誰がどこから見ても、デルです。日本中の棚からはみ出る、デルです。アメリカンです。会社です。インスパイロン145425です。2ヶ月前に、なんやかんや言いながら、インスパイロン14です。皆さんから、温かいコメントをもらったのに、インスパイロン14です。当然 AMD モデルです。新じゃなので当たり前です。お布施です。新品のインテルなんて触ったことありません。インテルはジャンクのみです。ジャンクはハードオフへのお布施です。画面比が16対10で14インチです。対角線の長さは通常の16対9と、同じ14インチなので、横幅が狭くなり縦方向に長いです。なので、気持ち画面に違和感がありますが、縦方向にスクロールすることの多い作業、ウェブブラウザや表計算など使用時に、気持ちスクロールする量が減ります。気持ちの問題です。比較的タイピングしやすいキー感覚と、比較的小さなキーがなく便利です。タッチパッドの操作性は普通です。こんなに、でかい必要があるのかわかりませんけどね。結局、多ボタンマウスが便利。Bluetooth がついてるので、USB 接続と違い端子類の邪魔をしないで、マウスの増設ができます。電源一体型の指紋認証装置を搭載してます。顔認証より絶対に便利。パスワードも見られたら危険。指紋が安全で便利です。端子類です。右側です。ヘッドセット、USB 3.2 Gen 1 Type A ポート、SD カードスロット、SD カードスロットがあると無駄に便利です。左側です。電源端子、HDMI 1.4、USB 3.2 Gen 1 Type A、USB 3.2 Gen 2 Type C、ディスプレイポート、パワーデリバリー対応、PD に対応してるのでもしもの時に充電が簡単にできます。でも、サンダーボルト4には対応してません。最大 40GBps で転送できなくても問題ないでしょう。端子類は以上です。はぁ？有線 LAN 端子は？有線 LAN 端子は用意されていません。無線で頑張るしかないみたいです。スピーカーが背面に2箇所あります。縦穴から音が出て机で反射して聞こえてくる感じです。音質は、可もなく不可もなく、一般人からしたら普通です。ディスプレイを開くと、ディスプレイが設置する形になります。キーボードと机の間にスペースができるので、空気の流れが良くなります。キーボードも斜めになり、キー操作しやすくなります。早速、分解です。我が家に届いて1時間で、分解です。我が家に来たのが最後です。分解バカの餌食です。でも、簡単に分解できたのでつまらない感じです。故障は調べてないので気になる人は各自ググってください。故障が怖いので、これ以上分解はしませんけどね。分解時の注意点ですが、ネジを回しても、外れないネジが2箇所あります。くるくる回っても、ネジは取れないので注意してください。あと、全体をプラスチックの爪で固定してあるので、爪を折らないように注意してね。バッテリー交換は簡単にできます。SSD の増設はできません。SSD については、一つしか搭載できません。増設はできなくても、交換は簡単にできます。困ったら、容量の大きなものに変更すればいいだけです。CPU ファンの掃除やグリスの塗り替えも簡単にできます。新品なので、しませんけどね。こだわり派の人はグリスの塗り替えをしてください。CMOS 電池へのアクセスも簡単です。無線 LAN カードも簡単に交換できます。メモリーですが 8GB が1枚刺さってます。8GB もあれば十分です。反対側にもう1枚増設できます。ゲームをしたり、動画編集をしたりするなら、メモリはデュアルチャンネルの方が、幸せになれるので、重く感じるなら増設してください。デュアルチャンネルのやり方はググってね。当然ですが Windows 11です。使い方は知りません。CPU は Ryzen 5の 5625U です。CPU もメモリーも SSD も GPU も問題がありません。初期不良はなしです。6コア12スレッド。数の暴力です。モバイル Ryzen 5で6コア12スレッド。時代の変化は恐ろしいです。10年後には64コアくらいか？シネベンチ R15 オープン GL です。5倍速で再生してます。今の時代に必要か知りませんが、ワンパターンなので、測定してます。結果です。40.25fps。マジで、そんなスコア、低くないか？グラボなしだから、こんなもんか？ 60 くらいは硬いと思ってたのに。マルチの CPU 性能を測ってます。5倍速です。にしても速い。数の暴力は強力です。結果です。1272CD、4桁、モバイルが4桁。
ほぼ G4、X5650 に並んだ。X5650 を知らんけど、12コア24スレッドの G4 に並んだ。シングルコアです。遅いので10倍速です。シングル重視派の人とマルチ重視派の人といますが、シングルはインテルとか、マルチは AMD とか、ゲームならシングル、クリエイティブならマルチ、そんなの関係ねえ。AMD 信者なので、AMD ならオール OK です。結果です。219CB、比較対象がない。コア i7 の 4770K には勝った。だもんで、CPU 的には問題なしです。ある意味、最強です。モバイルでこの性能。シネベンチ R23 です。マルチを測定してます。5倍速です。R15 だと比較対象が少ないので、R23 も回します。久しぶりに回しますが、バージョンの違いがよくわからん。R20 からオープン GL がないだけで、何が違う？純粋な CPU 性能特化型か？結果です。7484PTS。へぇー。R15 しか回さないのでいまいちわかりませんが、G1 に挟まれた E52697V2 と X5650 両方とも知らんけど、11世代コア i7165G7 に勝ったので OK だ問題ない。シングルは長いので50倍速です。50倍速でも長い。 CPU ファンですが、ベンチマーク中は当たり前ですが全開で回ってます。うるさいですが許容範囲内です。結果です。 1364PTS。 11世代の i7 に負けた。 1.69GHz に負けた。今更ですが、ライゼン5の設定はドノーマル状態です。設定を変更したら勝ちです。なので、勝ちです。12世代は知らんけど、ドラゴンクエスト10ベンチマークです。1920×1080、最高品質、Windows で測定してます。見た感じ違和感もなく、普通に遊べそうです。色味がレイディオンカラーですね。嫌いじゃないけどおっさんは、NVIDIA 卿に入ってます。AMD レイディオンのグラボは1枚も持ってません。長いのでカット。結果です。3908、普通判定です。グラボなしで頑張りました。グラフィック使用率が 100% 近くで、ドラクエ10で限界を感じてます。無線が遅い。我が家の環境が悪いのもありますが、遅い。ルーターを変えなきゃと思う今日この頃、有線接続があれば問題なしだったのに。ファイナルファンタジー14ベンチマークです。 1920×1080、標準品質ノート PC で測定してます。予想外に普通です。長いのでカット。結果です。3576。設定変更を推奨。厳しい。グラボなしは無理なのか？しくじり先生を見て FF14 の登録者が増えればいいのだが、初見さんは動作要件を甘く見るなよ。次。ファイナルファンタジー15ベンチマーク、 1280×720、 軽量品質で測定してます。なんか言葉を失いました。結果は分かっているのでカット。結果です。1685。動作困難。はいはいっと。次。やることもないのでステッカーでも貼ります。子供の PC なんですけどね、勝手に貼っときます。親心です。いろいろ悩んだ結果インスパイロン14になりました。対衝撃性能はバッグが増えると面倒くさいので、通学カバンに収まるラップトップケースにしました。メモリが 8GB と少ないですが、メモリも足らなくなったら増設するので、増設できるタイプにしました。ストレージも 256GB と少ないですが、いざという時は容量を増やせばいいだけです。学校用 PC なのでグラボは非搭載にしました。グラボ非搭載なのでバッテリー持ちが良くなりました。バッテリーのことがあるので、PD 対応モバイルバッテリーで充電できる、PD 付き PC を探したのですが、お手頃価格は、海外製 PC に多くあり、結局、デルに落ち着きました。純正の AC アダプターは少し大きいですが、USB PD 対応充電器は小さいので便利です。ここだけの話、3年後に新品を買う作戦です。3年後はおっさんのパソコンにする作戦です。おっさん作戦は成功率は2割程度ですけどね。バレないようにしなきゃ。ダメな点ですが、電源端子がストレートタイプは微妙に邪魔です。あと、SD カードが全部入りません。プラス有線 LAN がないことくらいで、特に問題はありません。最後に価格ですが、価格 .com 経由で62,135円でした。結局、値段に負けた感は否めません。コスパはいいと思います。今回は以上です。
ノートパソコンが欲しくなった人は、チャンネル登録と高評価をお願いします。さよなら、バイバイ。